このそば。空気が澄んでて気持ちがいいわね。私の可愛さがますます加速しそうな予感がするわ。街中で撮った写真とは違った雰囲気を出せそうだし、撮影のポイントとしてはうってつけかもしれないわね。踊り子グッズの中でもブロマイド写真は相変わらず安定の人気商品だが、可能ならさらなる売り上げを目指したい。そのために必要なのは新しい風。テーマは街の喧騒を離れた癒しの空間。これで客の心と財布をわしづかみだ。我の爆裂魔法を背景に写真を撮れば映えること間違いなし。いや、踊り子のブロマイドなんだよ。フィルムも高額なんだから無駄な写真を撮らせるな。ダクネス、レフ板を頼む。こんな感じでいいか。バッチリだ。それじゃあ早速撮っていくか。エリカ、いつもみたいにいい感じのポーズ頼む。ちょっと待ちなさいよカズマ。せっかく森まで来たのに、いつもと同じ感じで撮ったらもったいないわ。ならどうするって言うんだよ。なるほど、やはり爆裂魔法で。いらん！爆発とかそういうのから離れろ。こういうのはどうだろうか。誰かを縄で拘束して被写体であるエーリカの足元に転がしておくのだ。ブロマイドを見た者は一体何があったのだろうと想像力をかきたてられること間違いない。もしよかったら私がその役を買って出よう。さあ、煮るなり焼くなり好きにしてくれ。却下だ。アクセルハーツのイメージを著しく損なうだろう。もうカズマはプロデューサーなんだからちゃんと仕切ってよ。よし、アクア、雨のように水を上から降らせてくれるか。こんな感じ。クリエイトウォーター。おお、いい感じだ。虹まで出てるし、今までの写真とは違ったものになるだろう。水も滴る美少女、すごくいいじゃない。可愛さ爆発ね。じゃあポーズを頼む。写真撮り始めるぞ。どうどう、ねえねえ、可愛い？今の私最高に可愛くない？ああ、確かにな。セルフプロデュース能力も含めて大したもんだ。もう、私が聞きたいのはそんな言葉じゃない。はいはい、かわいいよ。このまま写真もバカ売れして。ちょっとカズマ、途中でやめないで。ちゃんと最後まで言って。エリカ、後ろ。え、可愛すぎて後光が差してるってこと？なによ、そんなこと分かってるわよ。いえ、そうではなくて、後ろですよ。は？後ろがなに？そういうことね、わかったわ。振り向き様のちょっと色っぽいショットを撮るのね。いいわ。いやー、なんなのよこいつら。助けてー。あー、もうエリカを助けるぞ。このスパン。メインストーリーはメインクエストを進めると解放されます。
よしよし、もう大丈夫よ。怖かったよ。エイリカも怯えているし、今日は一旦切り上げた方がいいかもしれないな。ビエビエ。え、ちょっと待って、まだ写真撮ってないわよ。泣いてるエイリカちゃんも可愛いから、今のうちに写真撮っておいてよ。こいつプロ意識が高いのか、うざいというか。ぐっすん、可愛いエイリカちゃんがシクシク泣いてる姿を見たら、ファンはみんな胸がキュンってしちゃうはずだわ。はぁ、あ、わかったよ。んじゃあ撮影するか。レフ板よし、お水よし、魔導カメラよし。みんなありがとね。みんなの助けが私を可愛くするの。見て、最高に可愛い泣き顔を。うっすん、エリカちゃん。あー疲れた。何枚撮る気だ。フィルムも使いすぎだろ、予算オーバーだ。そうだな、体力には自信のある私もそろそろレフ板を持つのが辛くなってきた。日も暮れてきましたしね、ここらが切り上げ時ではないでしょうか。ねえ見て、綺麗な夕日だわ。ってことは、もしかして、もしかしてじゃないわよ。もう分かってるくせに。ロマンチックな夕焼けに照らされる私、素敵、超可愛い確定案件だわ。ほら移動しましょう。原っぱに出て夕日をバックに撮影よ。ね。ね？じゃねえよ。もう十分だって言ってるんだよ。おいダクネス、こいつに何とか言ってやってくれ。私はこのまま立たされ続けるのも悪くはないが。やった、ありがとうダクネス。お腹が空きました。私もそろそろシュワシュワ飲みたいんですけど。まあまあそう言わずに、あとちょっとだけだからお願い。マジでなんてタフなやつだこいつ。可愛いを追求してる時は無敵だな。とりあえずみんな、私の可愛いパワーで元気になって。はーい、世界一可愛いエリカでーす。このスバ